後の運休が先に到着します。
2番乗り場に尼崎行き各駅停車が6両編成で参ります。危険ですから黄色の停止ブロックまでお下がりください。電車が通過します。危険ですから黄色の電子ブロックまでお下がりください。先に到着します。日本バスです。
花園きっちりときっちりから奈良までの各駅です。奈良へその電車が先に到着します。東花園で奈良行き各駅停車に連絡します。当駅ホームには非常通報ボタンを設置しています。線路へ転落したお客様を認めたときは、直ちに非常通報ボタンを押してください。ご協力をお願いいたします。列車が到着の際は扉付近を乗り場を電車が通過します。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。
本橋です。
ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。石切から大和西大寺までの各駅へは後の準急が先に到着します。お客様にお願いいたします。大阪上本町日本バスです。6両編成で入ります。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。東浜の上の当駅は終日禁煙です。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。途中の停車駅は東花園、西切と西切から大和西大寺まで各駅大和西大寺へこの電車が先に到着します。東花園で大和西大寺行き各駅停車に連絡します。6両編成で参ります。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。
番乗り場に大和最大行き各駅停車が6両編成。東花園へは過去の準急が先に到着します。お客様にお願い連絡します。2番乗り場に大阪南部行き区間
先に到着します。2番乗りの電車が通過します。危険ですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。2番乗りの電車が通過します。危険です。